さん拍手をお迎えください。簡単 TV ご覧の皆様、こんにちは。節財部です。この度節財部15枚目のニューシングル RMC っていいな、フューチャリング有散歩今回ですね、新しい PV に伴いまして、友情出演で有散歩で有名なゆうさんにも出演していただいています、はい、それでは早速見ていただきましょう。どうぞ。
また明日